から1までの距離は1から1000までの距離よりも遠いという、これユダヤの格言でございます。あの私車の販売ですが、あの重い1トンも超える車をですね、動かそうとするときはですね、ものすごい力がいるんですね。何人かでグワッと、トラックなんかもなかなか動かないんです。でも1回グワッと押してですね、動き出すとですね、まあ1人で勝手に動くんですが、車輪が動いて、もうドーッと動いてきます。だから最初の一歩というのはですね、ものすごく力がいる、距離が長いという、距離が遠いという表現になってますが、ものすごくパワーがいる、ものすごく最初の一歩が何よりも大事だということですね。だから私は先ほど言いました2代目ということですが、いわゆる創業の精神ですね。私はそのもう回った後を継いでるわけですから、まあある意味こう動いている状態の中をバトンタッチさせていただきました。でも最初の一歩を踏み出された私の父ですね、に対してのやはり創業の精神の思いっていうのは絶対忘れてはならないと、今はこうやって言いますが、昔は時代が良かったんだろうお前はとい う非常にとんでもない息子でございましてですね、本当恥ずかしい父に対してですね、あまりこういいイメージを、こういうのも昨日おっしゃってたと思いますが、本当に恥ずかしい思いを常にしておりましてですね、こう始めることの大事さっていうのをですね、改めて今こうやって倫理でも学ばせていただいてますが、非常に重みを感じて、必ず続けるんだと、回った車輪は絶対に回し続けるんだという、僕はそういう強い思いを持って今進んでおります。今社内でもですね、新しいことにチャレンジしようとすると、必ずそんなもんやって何になるんですかっていう人が出てきます。何の意味もないじゃないですかって抵抗します。でも一歩踏み出したらですね、必ず回り出します。私はあの何年も今続けていることがいくつかございましてですね、諦めずに今やっててですね、まあ、8年ぐらい続けてるやつはですね、あるその事業といいますかね、その整備のなんか仕組みをですね、全国で取り入れているところの、私今何百社がある中のですね、今代表的なケースになってまして、この前も全国で発表させていただく機会を得るぐらいですね、なってきました。もうみんなに大反対されながらも、絶対に正しいと思ったことをやり続ければ必ずや身になり、そしてまた人が変わっても続いていく、それが仕組みっていうのは不思議なもんで、人が入れ替わっても社風さえ安定すればですね、そのまま続いていくということを改めて実感しております。ぜひこの0から1までの距離をですね、ぐっと一歩踏みしめて、今日もまた新しいことにチャレンジする一つのヒントをいただきたいと思います。本日もよろしくお願いします。どうもありがとうございます。